あら不思議、腕が花びらとなって消えちゃった。種も仕掛けもございません。気をつけようね。人にぶつかったら謝らなくちゃ。やばいやつが今年も来やがった。今年も？ということは去年もいたのか。44番奇術師密か。去年合格確実と言われながら気に入らない試験官を半殺しにしたやつだ。そんなやつが今年も堂々とテストを受けられんのかよ。当然さ。試験官もテスト内容も毎年変わるし、テスト内容は試験官が決める。その年の試験官が合格といえば悪魔だって合格できる。それがハンター試験さ。とにかく奴はみんなから嫌われている。近づかねえ方がいいぜ。